はい、それでは水上の宮ですね、ちょっと探索を開始したいと思います。見た感じめっちゃ広そうだな。こう結構霧がかかってるけど、いかんせん、あれ、アイテムみたいなのが反応がある。こっちか。フィルムの数が少ないと思ったらフィルム、おっと、あれ、なんかちょっと、拾うと。61か。61はね、今微妙なんすよね。やっぱチャージ早い方がやりやすい。多少弱くても連射が効いた方がダメージ効率がいいような気がする。ちょっとあそこに光ったもんがあるから、あの光もちょっと先取りましょう。これこれこれ、ああ、これ火だけどさ、完全水に埋まってんじゃん。大丈夫なの？湿ってない？あ、いけない、こっち。ただ。暗くてわかんねえな。どういうあれになってんだ？構造に。あそこにもアイテムがある。とりあえず、いろいろ行って地図を埋めないと。あ、なんか、引っ込めちゃったよ。あまりにも警戒しすぎて。おお、ふざけんなよ。これ2回連続では出ないよね、多分。おお、90フィルムだ。これ90フィルム、やっぱ、使ってけんな。ちょっと万葉一つのもう、手を食らっちゃったから。あっちにアイテムが。いけなーいし、こっちからはいけない。ここも埋もれてる。じゃあどっちだよ、こっちかよ。影見使え、あ、使えないよね、追ってるわけじゃないんで。ここか、あ、いけねえし。開ける、あ、出た出た。真ん中から開けんじゃないんだ。ん、ある、何かがある。これは、おお、フィルムがだいぶいっぱいあるな。うわ、ちょっとなんかね、だいぶ警戒しすぎてるな。おっ、なぜだ。手がちょっとシビアになってきたな。警戒してるつもりなんだけれども、ゼロフィルム取れない。これは護身水ん、ここ、これで終わり。アイテム部屋。単なる、完全に手探りっすね、今回この捜索は。影見がないから。あれ、こっちはどうなんだっけ。こっちだ、こっち。一緒一緒と。また分岐か。こっちから行くか。行けねえし、行けと思ったらこっから登れんな。いけるか。あ、いけるいける。なんか扉があるから開けてみると、扉の中にまた扉。結構なんか奥に行く感じだな。ん、これは何何何、何の部屋。また箱があるよ。箱があるときは全く嫌な予感しかしないからな。開けようとすんの、もしや。うわー、出たー。誰だよ、今度は。イベントが始まったよ、しかも。うおー、あー、ひそか様。しかも、なんか埋まってったよ。おー、なんだ。あれ？立場が逆になってる。好き好んで来てるわけじゃないんだけどな。私は柱になった。あ、柱になっちゃったんだ。もう終わり。私がここに残ればあなたは助かる。
マジで。だから逃げて。いや今さらここまで来て逃げんのもな、ただいや落ちるだろこれ普通今の力の入れ方だと。あなたは一人で行こうとしているかもしれない。でも今はあなたは一人じゃない。私が一緒にいる間だけでもこっちにいて、少しでもいい、少しだけでもいいの。死にたいのなら一緒に死んであげるから。なんでなんでそんな親身になってくれるんですか。いやただちょっと危険だぞ。思い出しました、あの約束。え、こっから連れて帰るみたいな話にならないよね。大丈夫だよね、自動で帰るよね。わあ拒否ら、うおお、やばいぞやばいぞやばいぞ、マジか、マジで。とか言いつつカメラを構える。来るか、これは来るか、突っ込んでくるか。おら、くらえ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 、激も混ぜる。17だったかな。ちょっとここは90フィルムを投入するか。コツコツダメージを与えていく分には40枚余ってる。ほら、うわー、しまった、激の無駄になった。うん、当たらない。なんだ、ちょっとだいぶフィルムが無駄になってるな。来るか来るか、来るぞ。よし、これはいいタイミングだ。90を叩き込め、叩き込め。まだだいぶ体力あんな。ただこれもうボスでしょ、どう考えても。ひそかさん、あなたボスでいいんですよね。これを撃、劇の無駄になった。ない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 、ちょっとだいぶ変なとこから来てんな。クリタルのタイミングが、狙えない、ロックオンが入らない。うわ、なんか飛ばしてきた。うわ、すげえいっぱいある。とりあえずこれ取っとこう。取ると大体消えるから。うわー、わかんないわかんない、ちょっと回避回避回避。どっちだ、ヒソか。いたいたいた、柱邪魔ちょっと消えたり、落としいな、なかなか狙えない。どういう状態よ今、だいぶフィルムが無駄になってる。なんなんだ。うわー、ちょっとだいぶフィルム無駄にしてんな、90フィルムを。何かに引っかかって後ろに行けない。どういう状況マジで。一瞬しか、ほっ、マジでちょっと変えよフィルム。あ、来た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 、ほっ、よし、ゲッ、この玉っころは、あれ、何何何が起こった、何が起こった、あ、見とるもしや。いや、見とるっていうか死んだのこいつ。許して。ああ、あれは誰、ここ自殺の名所だなみんなここで死んでくな、死んでくなっていうか死のうとしてんな。
ああ、よかった。何が？なんだか死んだことが分かった。とりあえず分かったってこと。ずっと探し続けて待ち続けたから、どんな悪いことでも。これも一つの結果か。あ、生きてる。やっと見つけることができた。取り戻すことができた。いや、歩いて帰らないよ俺。帰らないよ。帰らないよ。帰らないってば。マジかよ。もういいじゃん、自動で。帰りましょう。一緒に。ずっと探してた。ダッシュダッシュ。船に乗ったらもうワープでいいでしょう。どう考えても。はいはいはい。ちゃんとついてきてる？こっち、こっち。いや、あそこからなんか繋がってっかな。ひそかいなくね。まあやっぱいけねえわ。どうせ壊れてるとかなんとか言うんだろ。今の調べるわ。足場がだいぶ分かりづらい。いけるんだかいけないんだか。いやマジでひそかついてきてねえな。よっこいせー。開いたいや、ここでいいでしょう。これでいいでしょう。二人乗れんの？いや、帰ってよ。おー、帰った。よかった、よかった。ミユちゃんはどうなったの？こいつここに座ってなかったっけ？放置？なんかちょっと和やかな。気づかなかったような小さなことが大切なきっかけになることがあるんですね。行くのか残るのか。もうしばらくここにいてもいいですか？てかこいつ家族はどうなってんだっけ？今この暖かさがあってよかった。住民票とか大丈夫ですか？写してないと思うけど。ちゃんと手続き取ってくださいよ。いや、まあ必ずしも住民票のところに住まなきゃいけないってことじゃないけど、ないけど。彼岸船に乗り、水上の宮へ渡ったと。そこは心が溢れた巫女たちが最後に送られる場所だった。ひそかを発見し無事骨董屋へと戻ったユーリ。心の絆を確かめ合うのだった。ということで彼岸船とりあえず A ですね。まあまあかな。まあこのクリアしたところでだいぶポイントが一気に溜まる感じかな。鏡石とか言って1万ポイントかって。清めの日も結構なポイントにはなる。うんうん。OKOK。61全然使ってないから。53枚も残ってるし。
というところで、第12の雫これで終了したので、次は第13の雫ですね、やっていきたいと思いますので、今回はこれで終了したいと思います。